風の日はこんなことに気をつけろ。風が強い日によく来る事故相談は車同士のドアパンチだ。強風にドアが持っていかれ、隣の車やガードレールにドアをぶつけてしまう、そんなパターンだ。ドアを開けるときはしっかりと握り、風に煽られないように注意する。子供たちがドアを開けるときは代わりにドアを開けてあげる。軽微な傷だと車両保険を使わない方がいいケースもあるんだ。なるべく防げる事故は防いでいこう。